マスカットの甘い香りが広がります。倉敷市船尾町の船尾ワイナリーで行われた初仕込みには、地元で収穫されたマスカット・オブ・アレキサンドリアおよそ 3.4 トンが使われ、水戸地区を分ける機械にマスカットの房が次々に投入されました。今年のマスカットは高温が続いたものの病気が少なく、例年並みの出来で品質の良いワインが期待できるということです。雨に慌てましたけど順調にいっております。原料の味を生かした新鮮で、そのまま果実を食べているような感覚も味わえるワインを目指しています。仕込みは来月6日まで続き、10トンのマスカットが原料として使われ、750ミリリットルのボトルでおよそ1万本のワインが出来上がる予定です。ワインは来年3月頃から県内のデパートなどで販売されるということです。